様です。10日の日にも、規制委員会が、仙台原発の審査を、認証するというようなことが報道されております。火山の問題、それから避難計画、そういったことも全然ちゃんと対応せずに、なんとか滑り込ませようと、そういう魂胆が、丸見えです。ここでやはり私たちも大きな声で反対をして、なんとか、仙台原発を、阻止していく、ということを、頑張っていきたいと、思っております。それで、9月の28日に、鹿児島の方でも、現地の大きい集会が予定されてますので、そちらの方ももし余裕のある方は、参加をして、やはり今、先延ばしになってますけども、再稼働前の山にかけるだけではなくて、今こういう時期こそ、反対の、私たちの意思を可視化して、圧力をかけていく、それによって再稼働も今まで、ずっと延期されてきたということもありますので、気を抜かないで、油断せずに、どんどん、抗議をしていきたいと思います。先週の、土曜日、ここで国会前に大集会をやりましたけども、約、3時間の間に7000人の方が参加されました。暑い中、もうちょっと少ないかなと思ってたんですけども、本当にやっぱりまだまだたくさんの方が、こうして参加されてきています。で、その先週の、土曜日のことも、あったのか、あとちょっと今、蚊の問題が、ありまして、やっぱりちょっと外っていうのが、皆さん気を使っているので、今日はちょっといつもの官邸前、国会前、講義金曜日、最近は大体2000人弱ぐらいの参加者なんですけども、今日はちょっと少ないような感じに見受けられます。ここもやはり毎週金曜日に、私たち、みんなで講義をしているということで、これも、2年前に比べれば、参加者の皆さんは、ちょっと減ってはきていますが、やはりこの毎週繰り返されているということが、政府推進派にとっては、本当に鬱陶しい圧力になっていることは確実ですので、これからも、ちょっとまだ暑いですけども、一緒に金曜日、頑張っていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。頑張りましょう。